手羽元のタンドリーチキン。いい。ピリ辛。すげえ辛い。めっちゃ辛い。でもうまい。いいね。辛っ今までの中で一番辛いかもしれないけど。すげえ。火がちゃんと通ってる。まずね、安全確認大事だからね。これはうまいね。